ザ・ファーム・キャンプ・フォレスト。イエーイ、ザ・ファーム・キャンプ。では行きたいと思います。1日に1組しかここは入れないところです。行きましょう。お、足元めっちゃ危ない。え、すごーい。よいしょ。これ何往復もしてたら結構きついな。え、みんながいるのがあっちらへん。わー、え、すごーい。ここでさ、ご飯食べれてさ、開けるよ。あ、え、めっちゃ広くない？もう一個開けなきゃいけないんだけどさ。あ、これじゃない？ここが南京錠なんじゃない？じゃーん、あ、すごーい。入っていい？わー、広い。じゃーん、超かわいい。寝袋もある。これ端っこに行くとこういう感じになるけど、真ん中だと全然立ってる。大きいね。広い。しかもなんか可愛いし、すごいね。うん、ティッシュもあるし、カーペットだ。カーペット、ほんとだ、電気カーペットだ。熱っ。椅子めっちゃ可愛くない？このちっちゃい感じ可愛い。ホットサンド用の食器セットだって。これが、え、見て、ブレンディーのやつつけてくれてる。優しい。じゃーん、マグカップとか。え、鏡もある。タオル、歯ブラシ。めっちゃいいじゃん。あ、これがエアコン。今時テントにエアコンがついてる。すごいね、めっちゃ最新。外を見てみましょう。お、ここにハンモック。こっちを開けると、じゃーん、わ、すごーい。ここでバーベキューして食べれるんだ。わー、ここに物落としたらもう終わりだ。あ、そうだね、気をつけよう。へえ、めっちゃすごい。あっちはもう森、森で、あっちがコテージとかある。でジップライン通ってて、こっちがテント。めっちゃいいね。ここで手も洗って完結するし。暖炉ができる。あ、そうだね、確かに。じゃーん、食材がね、全部ここに入ってるんだって。すごい。タレかな。あ、これがガーリックオイルだ。で、K ってなんだろう、カッサ牛。あー、そういうことか、これか。かな。うわ、これでもポークじゃない？すごい。ポークと。ポークマリネ。あ、これだ。なでしこポークのローズマリネ。あー、マリネだね。これは？で、これが？すごい。真空にされてる。すごいね。あ、スモアだ、これが。あ、焼き野菜のバーニャカウダ。なるほどね、じゃあ焼いてのやつだ。じゃあバケットとかじゃない、これが。あ、それがバケットか。多分高いね。これもバケットだね。うん、これもいっぱいあるね。うん、塩コショウでスープか。一応5時から6時の受け取りで、自分で選べたのね。で、
で私たちは多分結構時間かかるかなって思ったから5時に注文をしました。そしたらもう5時前に起こってやってくれたのでゆっくり夜ご飯を楽しもう。イエーイ。メニューがこんな感じです。これがついてて、でドリンクを頼んだり、こういうサイドメニューもプラスで頼めるみたい。これはねホームページにも何にも載ってなかったから本当に知らなかった。はい、こんな感じでサイドメニューとかもあるので。やっぱね、コロナじゃなかったらこうやってキャンプしようって思ってなかったからよかったかなって、ね、では帰りたいと思います。騙されー